はい、皆さんこんばんは、マスンでございます。今日もですね、沼プラのご紹介をしていこうと思います。沼プラとはですね、青島さんから発売されてますラクプラですね、32分の1のスナップキット、塗装接着いりません、シールがついているのでデカールもないので、ただ塗装しなくても綺麗に仕上がります、楽に仕上がりますというコンセプトのプラモデルがあるんですけども、まあ、それを全てキャンセルしましてですね、ご自身でできる範囲で、こだわりを持って、楽せず作る、略して沼プラということで、3月末を期日としまして、作品投稿をいただいたということになります。で、ライブにいてですね、前編後編と2回に分けて、全作品紹介をさせていただきましたけども、非常に完成度の高いかつ個性あふれるですね、素敵なキットたくさん投稿をいただきましたので、改めてですね、一本一本こういう形で、紹介の動画にさせていただきまして、皆様に広くご紹介を改めてさせていただければということで、今動画を撮影しております。はい、で本日がですね、沼プラの投稿の6代目になりますかね、マッスンテンアルさんという方がおられるんですけども、その方からご投稿いただきましたですね、これの紹介をさせていただければと思います。はい、で、ごめんなさい、ジムニーか、失礼しました、ジムニーのご紹介をさせていただきます。はい、ジオラマ付きということでご投稿をいただいております。はい、ジムニーのリアホロバージョンということで、ご投稿をいただきました。まあ、ロールゲージというか、そういうフレームが追加で、制作されているということと、あとジオラマにつきましてもですね、紙粘土系のもので、こうちょっと砂地の感じを表現されているということになります。はい、で、ボディがボディ色がありつつですね、サイドのこのラインだけ木目になるんですかね、ちょっとこう色目が違うような形の塗装されているということで、これなんて言ったらいいのかな、なんかアメリカでも一時ありましたよね、こういうその塗装というかカッティングシートというか、ボディの横部分ですね、前から後ろまでずらっと木目が入っているというような、そんな仕様になっているのかなというふうに思います。2枚目いきましょうか。で、リアからのアングルでもお写真をいただいております。タイヤの肩がしっかりここついてますね、ちょっとこう柔らかい砂地を走ってるような形で、タイヤにもこう砂汚れがついてるというような形になります。で、このタイヤのスペアタイヤのカバーのところですね、ここにもデカールを、これガンダムのになるんですかね、ごめんなさい、あんまりガンダム詳しくないんですけども、ガンダムの転写シールとおっしゃってましたかね、これを貼ることによって、まあ、このカバーの存在感を高めているということになります。で、テールランプも塗装も施されてて、ラクプラのこのスナップキットですと、土台のところにテールランプの色のシールを貼って、その上からクリアパーツをパチッとはめ込む形かなと思いますが、塗装もしっかりされているということで、テールランプの存在感もよりリアルなものになっています。はい、お屋根もこれ切られたんですよね。普通のスナップキットって屋根確かついてるものしかなかったと思うので、ここで天井部分をぶった切られてですね、ロールバーというかフレームを組まれてるということになります。いや、いいですね、なんかこうちょっとこう後ろに車体が寄ってて、グッとトルクがかかってですね、全身のこう力が働いているような、なんかそういう形に見えるキットになります。またこちらもですね、7月の展示会にぜひお持ちをいただきまして、ワークピア岩田での展示会でですね、展示をぜひいただければなというふうに思ってます。いや、いいですね、なんかこう悪路どんどん行きますみたいな、こうコンパクトながらこう力強さみたいなものがこのキットからは伝わってくるなというような印象を私は受けています。はい、で、その車、まあ、その下ですね、紙粘土系の素材で、まあ、そのジオラマを作られてますけども、その砂地を走ってるということだけじゃなくてですね、その砂ぼこりみたいなものがこう車にかかったような感じの表情も作られてますので、 いいですね、なんかこう砂地をこう走ってきましたというような、力強いその感じと、この砂地を走ってきたような、そういう雰囲気が感じられるキットであります。
いやちょっと紙ね、私こういうこう砂地とか作ったことないんですけども、あのラリーカーとかそういう表現とかにもこれひょっとして使えるんじゃないかというふうに思いますので、また天山さんよければですね、Zoom の回とかでこの下のこのジオラマの作り方とかもし可能であれば教えていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。いやいいですね。本当あれラグプラって本当奥深いなと思って、まだね、個別紹介6代目ですけども、本当にこう作る方々それぞれの個性とアイディアと、まあ、方向性、こういう形で今日行こうかなみたいな、なんかそういう方向性とか本当にこう作る方々次第で、10人が作れば10通りの違う楽しみ方があるんだなというのを改めて認識させていただきました。いやいいですね。これちょっとぜひ生で見てみたいキットのうちの一つでもあります。はい、ということで、今回はマスン TR さんから紹介ご投稿いただきました、32分の1スケール青島製のスナップキットラクプラ、これのジムにですね、こちらの紹介をさせていただきました。今回の動画は以上となります。チャンネル登録いただけてない方おられましたら、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。コメント高評価もですねいただけますと今後の励みになりますので、ぜひよろしくお願いいたします。で、私が使ってます工具機材消耗品で、今回のこの天山さん作られたジムニーのスナップキットの Amazon のリンクを動画の概要欄に貼っておこうと思いますので、気になる方はそちらから検索ご購入をよろしくお願いします。はい、それではまた皆さん次の動画でお会いしましょう。さようなら。